今ゴングが鳴りました。実況席には桃田さんをお呼びしています。さあ両選手の眼差しご覧になってどうですか。そうですね、この舞台でねプレッシャーをどうエネルギーに変えていくか、そのあたりが重要だと思うんですけどね。なるほど、すごいプレッシャーをひしひしと感じますからね。ロックアップ、対角線に飛ばした、パンチで返します。ここまでまだ始まったばかりなんですが、序盤戦を見ていかがでしょうか。まだ流れはどっちのものとも言えないですね。ああそうですか。組み合います。お気をつけください。行くのか。お気をつけください。組みに行きます。お気をつけください。先ほどから館内のボルテージがすごいんですが、戦っている時ってお客さんの声って聞こえるもんなんですか。いやあのね、全部は聞こえないですけど聞こえますよ。まあ苦しい時とか本当頑張れますからね。ファンの声援っていうのは本当ありがたいもんですよ。そうなんですか。フライングメイヤーで倒します。キックとチョップを乱れ打ちます。掴みます。キックを打ってまいります。間を取っています。デンジャラス K 川田俊明、この男の得意技であります顔面へのハイキック、そして垂直落下系のバックドロップといった技はまさにデンジャラスの称号にふさわしいものであります。あっとキャッチした。させません。掴んだ。キックで返します。ロックアップ、ボディスラムです。そのまま絞り上げます。ロープブレイク、腕をフックします。耐えます。汗がミストとなって飛び散ります。逆に振り返した。キックが顔面を捉える。リング上は逆片指固めの体勢、ロープにブレイクしました。フロントからのキック、蹴りをぶち込みます。組み合います。ロープに振った。困難でどよめいてますね。そうですね、こういった技は見た目以上に重いですからね。そうですよね。逆に返します。抱えます。逆に投げてまいります。組みに行きます。ボディスラムで叩きつけます。行くのか。倒してまいります。リング上はストレッチプラムの体勢、チョップがうなってまいります。ロープに飛ばした。高周波数の音が館内に響きます。ロックアップ、フライングメイヤー、スリーパーに捉えます。組みに行きます。投げてまいります。バックからスリーパーに入ります。組み合います。返してまいります。ストレッチプラムに持っていきます。掴みます。キックで返します。行くのか。逆に倒します。絞り上げてまいります。腕を回します。垂直に抱え上げるブレインバスター、
10分経過10メレットねちっこい展開に移行してまいります。ロープに逃れました。掴んだ、逆に返します。ブレンバスターに取ります。ブレンバスターで切り返します。首筋へのチョップです。腕を回します。今すごい角度でしたね。いやちょっと頭打ってるかもしれませんね。小脇に抱えます。エルボーで返します。バックに回ります。エルボーでブロック。おお、架空を見上げたか。強烈ダブルに、あと逆に捉えた。エルボーで切り返す。ガジェットクバーッと倒していった。ストレッチダブがガッチリと決まった。いけるか、逆にロープに振った。逆水平、頭を掴んで、あっと逆に蹴っていった。あっと返した。カウント2つで返してまいります。奥歯をかみしめた。リバースで返した。返してまいります。コーナーに登ってトップロープから飛んでいった。立たせていく。エルボーで返す。バックを取って小脇に抱えた。バックドロップ、垂直落下式、フィニッシュになるか。逆に振り返した。15分経過、あっとネックブレーカーになって、組み合った。あっと逆に投げていった。ハーフネルソンの体勢、ローリングしたらチョップ。これはもう精神力で打ってますよね。そうですね。コーナーに振った。重い逆水平だ。エルボーを入れていく。チョップ強烈、うまく切り返した。首根っこを掴んだ。ヘッドでいった。バックに回った。さあガッチリ入ったぞ。これは強烈に決まってますね。いけるか、正面から投げていった。さあ決まるか。ロープブレイク、腕をフックした。強烈に叩きつける。一気にスパークするのか。抱き起こす、強烈タックル、気合を入れた。起こした。ウルネルソンの体勢、猛点通打か。引き起こす、掴んだ。ミミズバレになる逆水平、起こした。ランニングネックブレイカードロップ、抱き起こす。ジャーマー後頭部通打、そのまま体が岩壁の母の胸に抱かれました。立たせていく。首が悲鳴を上げた。小股に挟んだ。パワーボム、パワーボム。どっから来るんですかこの力は。そうですね、意地じゃないですかね。もう気持ちだけですよ。抱えた。
熱すぎる戦いだ。完成度砲が鳴り